九州北部では昨夜から激しい雨が降っていて、明け方から朝にかけては局地的に非常に激しい雨が降りました。1時間の雨量は福岡の宗像で 65.5 ミリと7月1位となる記録的な大雨となりました。活発な梅雨前線は明日にかけて北陸から九州北部に停滞するため、日本海側を中心に大雨が続く見込みです。特に九州北部ではこの後も発達した雨雲が次々と流れ込んでくる見込みです。明日の朝までに予想される雨量は九州北部で200ミリ、東海、近畿、中国で150ミリ、北陸、四国で100ミリ。明後日の朝にかけてさらに雨量が増える見込みです。土砂災害や低い土地の浸水、河川の氾濫などに引き続き厳重な警戒が必要です。気象庁のキキクルや自治体から発表される避難の情報を確認し、早めに安全な場所に避難するようにしてください。